サムエル記下第24章。主は再びイスラエルに向かって怒りを発し、ダビデを勘当して彼らに逆らわせ、行ってイスラエルとユダを数えよと言われた。そこで王はヨアブおよびヨアブと共にいる軍の長たちに言った。イスラエルのすべての部族のうちをダンからベエルシバまで行き巡って民を数え、私に民の数を知らせなさい。ヨアブは王に言った。どうぞあなたの神主が民を今よりも100倍に増してくださいますように。そして王我が主が目の当たりそれを見られますように。しかし王我が主は何故にこのことを喜ばれるのですか。しかし王の言葉がヨアブと軍の長たちとに勝ったので、ヨアブと軍の長たちとは王の前を退き、イスラエルの民を数えるために出て行った。彼らはヨルダンを渡り、アロエルからすなわち谷の中にある町から始めてガドに向かい、ヤゼルに進んだ。それからゲレアデに行き、またヘテ人の地にあるカデシに行き、それからダンに至り、ダンからシドンに回り、またツロの要害に行き、ヒビ人およびカナン人のすべての町に行き、ユダのネゲブに出てベエルシバへ行った。こうして彼らは国をあまねく行き巡って、9ヶ月と20日を経てエルサレムに来た。そしてヨアブは民の総数を王に告げた。すなわちイスラエルには剣を抜く勇士たちが80万あった。ただしユダの人々は50万であった。しかしダビデは民を数えた後心に責められた。そこでダビデは主に言った。私はこれを行って大きな罪を犯しました。しかし主よ、今どうぞしもべの罪を取り去ってください。私は非常に愚かなことをいたしました。ダビデが朝起きた時、主の言葉はダビデの先見者である預言者ガデに臨んでいった。言ってダビデに言いなさい。主はこう仰せられる。私は三つのことを示す。あなたはその一つを選ぶがよい。私はそれをあなたに行うであろう。と。ガデはダビデのもとに来て彼に言った。あなたの国に3年の飢饉を来させようか。あなたが敵に追われて3ヶ月敵の前に逃げるようにしようか。それともあなたの国に3日の疫病を送ろうか。あなたは考えて、私がどの答えを、私を使わされた方になすべきかを決めなさい。ダビデはガデに言った。私は非常に悩んでいますが、主の憐れみは大きいゆえ、我々を主の手に陥らせてください。私を人の手には陥らせないでください。そこで主は朝から定めの時まで疫病をイスラエルに下された。ダンからベールシバまでに民の死んだ者は7万人あった。天の使いが手をエルサレムに伸べてこれを滅ぼそうとしたが、主はこの害悪を食い民を滅ぼしている天の使いに言われた。もはや十分である。今あなたの手をとどめるがよい。その時主の使いはエブス人アラウナの内場の傍らにいた。ダビデは民を撃っている天の使いを見た時、主に言った。私は罪を犯しました。私は悪を行いました。しかしこれらの羊たちは何をしたのですか。どうぞあなたの手を私と私の父の家に向けてください。その日ガデはダビデのところに来て彼に言った。登って行ってエブス人アラウナの内場で主に祭壇を建てなさい。ダビデはガデの言葉に従い、主の命じられたように登って行った。アラウナは見下ろして王とそのしもべたちが自分の方に進んでくるのを見たので、アラウナは出てきて王の前に血にひれをして拝した。そしてアラウナは言った。どうして王我が主はしもべのところに来られましたか。ダビデは言った。あなたから内場を買い取り、主に祭壇を築いて民に下る災いをとどめるためです。アラウナはダビデに言った。どうぞ王我が主の良いと思われるものを取って捧げてください。安祭にする牛もあります。焚き木にする打穀機も
牛の首輝きもあります。王よ、アラウナはこれをことごとく王に捧げます。アラウナはまた王に、あなたの神主があなたを受け入れられますようにと言った。しかし王はアラウナに言った。いいえ、代価を支払ってそれをあなたから買い取ります。私は費用をかけずに半歳を私の神主に捧げることはしません。こうしてダビデは銀50シケルで内場と牛とを買い取った。ダビデはそのところで主に祭壇を築き、半祭と周恩祭を捧げた。そこで主はその地のために祈りを聞かれたので、災いがイスラエルに下ることはとどまった。